今回は鶏豆腐です。皮目をしっかり焼いた鶏で作ると牛や豚の肉豆腐にも負けません。これはうまいで。水菜を適当な大きさに切ります。椎茸は軸の硬いところを取って少し飾りを入れてみました。柚子の皮を剥き、中の白い綿の部分を外したら細く千切りして針柚子を作ります。木綿豆腐を適当な大きさに切ったら軽く押さえて水気を切っておきます。鶏肉に軽く塩をして下味をつけます。一口大にカットします。フライパンに油を引いたら皮から置いてひっくり返さず皮がカリッとするまで焼きます。余分な油を拭き取ってしまいひっくり返します。550cc の出汁、醤油大さじ2杯、みりん大さじ3から4杯入れて椎茸豆腐も加え煮ていきます。椎茸と鶏にしっかり火が入ったら仕上げに水菜を入れて一煮立ちさせます。器に盛り付けて針柚子をのせます。鶏豆腐完成です。